私がやらせていただいたのは第2話に出てくる隅田かなえちゃんという女の子です。高木くんのことがすごく好きで毎日そのことで悩んだりとか、また進路のことで先生に言われて悩んだりとか、普通のどこにでもいる感じの高校生の女の子、なかなか高木くんにこううまく気持ちを伝えられなかったりとか、こうサーフィンうまくいったらいいよとか、そうやって自分でこうそのきっかけを作ろうと頑張ってる姿勢であったりとか、お姉ちゃんにちょっと相談してみるところとか、そういったところがとっても可愛らしいなと思いましたし、あと進路のことで高木くんとちょっとお話をして一緒なんだって思って喜んでるシーンとかを見てるとすごい共感できたりとか、そういう高木くんの一言一言にすっごい気持ちが動いて、ちょっとのことでとっても喜んだりしてる姿っていうのはなんか見ていてとっても可愛いなと思って共感できる部分でありました。今まで私はアニメのお仕事をやる前に実写の映画のお仕事であったり、ドラマの現場に行かせていただいたり、いろんなことをさせていただいている中で、こうアニメと実写が混ざったような、それでいて映画な空気のある作品にこう出演する機会というのをいただけて、すごい演じる側としてとっても嬉しかったですし、あとこうモノローグの言葉っていうのがすごい心に入ってくるので、それを綺麗な映像に合わせてこうキャラクターとしてですけども、こう紡いでいけるっていうのはとっても嬉しかったですし、あと収録が全部終わって数日後に監督からこうかなえの存在が島の空気ととても合ってたよっていう風に言っていただけて、それはやっぱり全体通してこう監督が見ていてそう言ってくださったので、それはすごい嬉しかったです。はい、やっぱモノローグのところで、あの日からいくつかの台風が通り過ぎっていうところの一部がザーってあるんですけど、雲の輪郭が優しくなってとか、そういった表現というか、ものすごく綺麗だなと思ったし、普段から空を見たりとか風を感じて季節の流れを発見していったりとかするのがすごく好きなので、やっぱりなんかそこの部分は読んだだけでちょっと泣きそうになるぐらい好きだなって思いました。高木くんとのシーンっていうのはあまりこう向こうからこうかけられてくるものっていうのがあんまないので、かなえとしてはすごい行くんですけど、でもなんかそれが水橋さんと一本置いてマイクのところに立っていたんですけど、いい距離だったのかなっていうふうに思いました。で、2話も全部終わってお疲れ様でしたってなってからものすごく喋ったんですよ。で、そしたらスタッフの方が、まあ、今更仲良くなっちゃってみたいな雰囲気だったんですけども、やっぱりそういうのがこう作品にやっぱ出ると思っていたので、いい環境だったなっていうふうに思います。はい、初めてお会いしたのはオーディションの時で、こう本当にすごい少ない人数のところで、もう机を隔ててすぐのところにいらっしゃって、笑顔でどうぞ普通に喋っててくださって構いませんからっていう言ってくださって、監督の空気の流れとか色とかにその場でふわって変えちゃう、そういった雰囲気を持っていて、すっごいこう心開いて最初からおしゃべりすることができたので、私の周りに今までいなかった感じの方だなっていうふうに思いました。好きなシーンはかなえちゃんが一人草原に立っているシーンです。あそこはこう風
風がわーって吹いてきて、雲が飛んで光が差してきて、すっごい綺麗な世界の中に一人立っている。その世界に立っているかなえっていう存在っていうのをすごい感じたし、もうすごい印象的で、大好きですね。こうやって監督やスタッフの方がうわーって私たちが収録した後にすごいいろんな作業があって大変だったのもお話もされてたんですけど、全部吹き飛ぶぐらい綺麗で、あ、本当にこうやって見させていただいて嬉しいなってぐらいの気持ちになって見てました。でも第2話になったらちょっと客観視できなくなっちゃってアフレコの収録の思い出とか、ここ大変だったよなとか、そういったのもこう思いながら最初の1回目は見ていて、3話になってこう最後にすごい短いカットがいっぱい入るじゃないですか。あそこに本当に高木くんとあかりちゃんとかなえとあとりささんと本当にいろんな人物が時を超えていろんな場面でこう入ってるっていうのを見た時にふわーってこう、なんていうのかな、切ない思いとか、こうやっぱり距離とか時間の壁っていうか届かないものっていうのを感じて、曲歌がすごい入ってきてすごい感動しました。その時にやっぱりあ、この作品に出演させていただいて、こうして見せていただいてすごい幸せだなっていうふうに思いました。小学生の時に引っ越しを経験したんですけど、その時は10歳くらいかな、でものすごく遠くに自分が行ってしまうんだって、友達とすごい離れちゃうっていうのがすっごい嫌で、もう本当にもう会えないんじゃないかって思ってたんですけど、で実際もう電車に乗って会いに行くのもとっても大変なことだったし、場所もあんまいまいち理解しなかったっていうのもあって、っていうのをこう1話を見てすぐ思い出して、それで引っ越しをしてしまって、また会った時にものすごく心の距離が離れてしまったなって思う人もいるし、会った瞬間に昔と同じぐらいの位置で話ができるっていう、そういう心の方の距離っていうのを感じることがあって、やっぱそういうのも作品の中の実際の距離と実際の速さと、あとは心の距離とっていうのを感じた時にこうかぶる部分がありました。第1話から第3話までこういろんな年代で描かれている作品ですけど、見た方のその年によってこうものすごく高校生時代が近く感じる方もいると思うし、もうもっともっと大人で小学生の時ってもうすごい懐かしいなって方もやっぱいると思うんですけど、なんか DVD そしてこう一回見てみて、で今思ったこと、そして数年後に見てみて感じたことっていうのがやっぱり変わってくるだろうなっていうふうに思うので、こう何度も何度も見ていただいて、そのためにこういろんなキャラクターに感情移入するかもしれないし、あとその最後に出てくるカットがわーって入ってくるところどこかにすっごい惹かれるかもしれないし、そういう風にして何度も見ていただいて、何度も自分とつながる部分っていうのを探して見ていただけたらいいなっていう風に思います。